上の2024年パリ五輪マラソン日本代表を決めるマラソングランドチャンピオンシップ MGC が15日、東京国立競技場発着で行われた。男女とも上位2人が代表権を獲得、3位は選考対象選手に。土砂降りの悪天候の中、代表有力候補だった日本記録保持者鈴木健吾は12キロ付近でまさかの途中棄権となる大波乱が起きた。さらに8月のブダペスト世界陸上代表の園田健也も途中棄権した。決戦は土砂降りの雨の中でスタートした。前回2019年大会の約2倍となる男子61人、女子24人が出場。ペースメーカーがおらず、男子は130回目のマラソンとなった川内優輝が号砲とともに飛び出した。1キロ2分50秒ペースで後続との距離を広げ、5キロ地点は14分44秒で2位集団と7秒差。日本記録保持者鈴木健吾、前日本記録保持者大迫傑、ブダペスト世界陸上代表の山下一貴と園田は2位集団につけた。しかし鈴木は苦しそうな表情を浮かべると、7キロ手前で集団から大きく離される51位に後退。9キロで先頭から30秒以上遅れ、苦悶の表情を浮かべた。一方、道路には水たまりが多数ある中、独走の仙台は10キロを29分41秒。大迫、園田は13秒差で追った。鈴木は途中から歩き出し、12キロ付近でコース外へ。まさかの途中棄権に終わると、さらに園田も16キロでレースをやめ、タオルを肩にかけてコースを出た。鈴木健吾君、勇気ある途中棄権。ファイナルチャレンジの可能性が十分にある選手だから、個人的にはこんな悪天候の中、あからさまに調子悪そうだったので早くレースやめてって思っていました。すごい悪コンディションだよな。これで走ってる選手たちが気の毒だけど尊敬するよ。でもこんなコンディションの中でも勝てるってことも強さの一つなんだろう。条件がかなり悪い中で今日の鈴木選手の状態だと危険という判断は致し方ないのかなと。まだファイナルチャレンジも残ってますし、そこで五輪の切符をつかむために調整してもらいたいです。川内さんはいろんな大会での実績があるから、悪天候な状況でも強さを発揮できるのかもしれませんね。正直、年齢的にも私の中ではノーマークだった仙台選手の力走には驚いてます。これがプロランナーの底力か。もともと悪天候に強い選手でしたが、今日の天候を味方につけましたね。川内選手が久しぶりにクローズアップされることは嬉しいですね。東京五輪の代表選考会から始まった MGC、上位2人が一発勝負で決まり、残る3枠目は MGC ファイナルチャレンジで設定記録。男子は2時間5分50秒、女子は2時間21分41秒を破った記録最上位選手が選ばれる。破る選手が現れなければ、MGC3 位選手が代表入りする。残る3枠目は MGC ファイナルチャレンジで設定記録。男子は2時間5分50秒を破った記録最上位選手が選ばれる。破る選手が現れなければ MGC3 位選手が代表入りする。で、次のレースの絶対条件のハードルが高いが、今日の土砂降りの中のレースって気の毒でしかない。今東京都心にいますが、ひどい雨。自分も市民ランナーですが、この雨の中で走るのは嫌だし、体力も消耗する。体調もおかしくなるのは当然。勇気ある危険です。
何も準備できてないというわけでもないのだから、これからも胸張って頑張りファイナルにかけてもらいたい。でも、川内ってこういう時に強いんだよな。川内が五輪に出る姿が想像できないが経験あるからな。皆さん書かれていますが、号砲から雨粒がテレビで見ていてわかるほど降っている。本当に近年稀に見るすごい選考会になっている。プロランナーの仙台がこのまま逃げ切って悲願の五輪代表に内定するのか、大変楽しみな戦いになっています。現状日本記録保持者だから、こんな悪条件で無理して状態を悪くするよりも他の選考対象大会で好成績を狙った方が絶対良い。日本人トップだからこそできる選択。棄権された皆さんはまだチャンスがあるので、立て直して挑戦してもらいたいです。